ってねー、ここ見てくの辛いわ、なんかいろいろ。よろしく頼むぞ。3、2、1。さ、来ました。天国大魔教です。先週のエピソードがね、あまりにもラスト衝撃的で、本当に驚かされた作品なんですけども。まあ一応ね、まあ前回見れていろいろ分かったことっていう自分なりにまとめてみました。まず、まあ前回もリアクションとかで言ってたんだけど、まあ天国と地獄は、まあ今までね、子供たち同士のお話でみたいに風に見てきたんだけど、まあそこら辺の時間軸がね、まあちょっとずれてたよっていうところ。で、まあこれ個人的な感想なんだけど、まあ、僕本当にあまりにもラストね、遅くあの耳姫とか気づいたんで、白とか。だからもう一度見た方が、改めてあの二人なんだっていう風に形でね、前回の8話見た方が泣けました。で、さらに、前回ね、ヒルコは天国の子供たちなんじゃないかってことが出てきて、情報として、じゃあ今まで、この8夜までで戦ってきたヒルコは、じゃあ誰なのよってところと、あとそれをね、まあ、要はマルとキルコはさ、ねえ、マルタッチとか使ってやってきちゃってるわけじゃん。いや、だからほんとマルくんの、心中お察ししますっていうところだよね。で、あともう、天国は今どうなってんのかね？もうないのかな？全員外に出ちゃってるって感じなのかね？さ、来ました。ああ、天国だ。久々に。え？ああ、出た！いや、これ何？本当に人なの？あんま外見にね、囚われてないよね、ここの人たちって。時男といい。うん。なんだその力は。うん。光の剣？もしかしてあれ、その光の剣って言ったけど、切ったんじゃない？今この二人でなんかやってて、え、いや、マジで、この姿を受け入れられてんじゃんか。宇宙人なんだけどね、見た目。人間じゃないよ。ああ。うん。いや、この子本当に、自殺しちゃったの？わあ、映ってない。いやいやいや、なんか、全然仕事する気ないだろ、今の漫画とか読んで。うん。うん。ん？いや、この子なんかありそうだな、いろいろ。ん？ああ、さっきの力？ああ、で、ここになるんだ。羽？あれ？あれ？もうまさに、ヒルコっぽいというか。何それ？ああ、それで？え？具現化能力者みたいな感じ。すんげえ音したけど。いや、あなたも、おー、え、自分でやったのか、アスラがやったの。あ、最後の力でかな。あ、あんなだったんだ、ちっちゃい時から。うん。うん。いやー、けど、この子たちさー。ああ、好きな人。
いやー、いるじゃん、もう今は。あ、戻ったかな。ああ、まだちっちゃいね。もう、ビビ姫。なんかあれ、メイドインアビス的な感情を思い出すんだよね、このミミ姫見てると。前回の話といい。ああ、で、この時を、すごい可愛い。なんか、女の子っぽいね、普段より。この時から時はちょっとあれなのかな。ああ、書いてる。何その座り方ぎこちな。なあ、で、今ね。いや、あとミーナだっけ？あれの動きも気になるよね。え？時を奪いに。なに？ああ、ねえ。ここ見てくの辛いわ。なんかいろいろ。あ！ああ、なんか引き取りに来たのかな？日本人じゃないね。最後。さっきの反応は？ここね、繋がっちゃったね。宇佐美の足跡をね。てか、今回の舞台あれだったよね。秋葉っぽかったよね。もうどうすんの？なんとなくの方向で。いや、マジ。え？何？普通の地震なの？やばくない？ねえ、もう、この状況ハードすぎないか。あんな地面がなっちゃうって。ここら辺の建物がね、老朽化してて崩れるならわかるけど、あんな地面がずれるって相当だぞ。ああ、これ崩れたの。入っちゃダメだよ。いやー、ダメ。おー、いや、マル？わあ、中にいる。崩れた後に入ったのかな？ああ、だよね。じゃなきゃ。いや、これはさすがに施設にいた人じゃないね。いや、ロビンとかもじゃああれなのかな？盗賊？ いや、確かに。どっちかっていうと。いやー、急に変わるじゃん。それは、あれじゃない？女の子としての方の。ねえ。身ごもっちゃったってことでいいのかな。いや、だから昔話してた会話がね、ほんとリアルになっちゃったっていうね、そこも今。
いやー、さっきまでこれさ、見返してたから。え？浮いてるやつ？え、ここってあれじゃん。あの、アスラだっけ？アスナ？いや、それは SO か。うん。ああ、いる！ああ。なんで見える？え、だってもう過去に亡くなったわけじゃん？この子は過去もあれなのか？うん。うん。どうなっちゃうの？もう最優先対象じゃないけどさ。まあ、あの件もあるし。さ、来ました。車？車？あ、車だ！すごい！うん。ああ、整備されてないとそういうのもあるか。うん。おほほほ。やべえ。なんで切られたら、傷口ぐちょぐちょになりそう。いやいや、もっとすごいよ。ビーム。うん。ああ、教えない。うん。あ、ああ、ボタンもある。いつか会えるのかな？このどっちかには。おっと？なんか知ってる？逃げちゃう！ああ、逃げない。逃げるかなんか引きに来るかと思ったけど。そんな感じでもないの。なんか知ってるんだ。うん。おう。うん、マーク。本当？ねえ、本当？なんか怪しくない？この動きが、こいつの。うん。いや、信用していいのか？は？お品書き？うん。ああ、復興賞とはとかあったね、今。うん。ああ、この人も。うん。うん。11？ あ、純一？うん。稲川純一のあれか。うん。うん。宇宙人襲来で。あの、アスラとかね、あの見た目考えると。うん。うん。最有力か。やっぱ1だし。うん。ああ、いやー、そこは、あれだから、あの施設だから、ああ！これこそまさに、あの、アスラの、え、そんなのが目撃されてんの？いやー、これ合ってんのかな、どれか。このうちのどれかってわけでもないんじゃない？まあ、あくまでもこの人が言ってるだけだしね。ちょっとうさんくさいし。いや、バイバイじゃなくて。ね、本当に。ねえ。マーク。もうダメだこいつ。何も知らないんだろう。いや、カモだみたいな感じ。いや、まる楽しんじゃってんじゃん。あ、小部の街は。うん。あの天国とか。うん。あれ？え？この人、いたことがあるの？うん。みーな。
あれも怪しいし。うん、副園長。うん。うん。あー、気に入らないのかな。あー、ここで争ってたわけだね。ナンバー2を。あ、これ11?11? 助手だったのか。ん?そんな、あんな?え?これどういうこと?違くない?うん。あ !11! あ、じゃあ11じゃない、11だ。種豚って。は?待って待って待って。さっきの繋がってねえな。あの助手似てたけど。うん。うん。ええー、世紀末すぎだろ。あらら。うん、これも本当の話?いや、こっちがこの人のあれか。あえてあそこで入れてきたんだな、紛らわしくするために。あの天国の映像。うん、いや、ないとかって。え?どうなのよ?ガチなの?ねえ、リアルガチなの?悪く。いや、けどそこじゃなくて、あっちの話全然してくれないし、そもそもの。ね。ん?え?消えんの?もう、嘘じゃん。最悪。じゃあもう何も知らないのに、お金取ろうとしてちょっかい出してきたってこと?うん。不思議な動き?うん。うん。最初逃げんのかね?引き殺すのかと思ったけど。あ!オフィス富士。うん。オフィス富士?あともう一個あったの。あ!これか!ああ!マーク。高原学園?え?じゃあ、やっぱり知ってたってことだ。関係者なのか?じゃあ、11の方が嘘で、あっちが本当ってこと?もう、わからない。だけど、そういうことっぽい気がしてきたの。ああ、けど、ここはあれだね。あの施設ではないね。うん。なんか出張所的な感じがね。いや、和んでる場合じゃないでしょ。うん。うん。だからあの天国と関係ある何か。なんだ?一応目を通したところは特段あれだね。
これがあれ？今の聞いてるとあれだけどね。あー、過去の。黄昏れちゃったのかな、今。ぐすんって。あ、あれだ。ね。まだ上も。んー、なんだ。なんなんだ、まる。なんか違うマークだね。いつものと。うん。え？あれとリンクしないのか？うん。いやー、ここまで来てさすがにそれはね。うん。うん。うん、地獄。うん、天国だ。うわあ、いっぱいある。ああ、けど、施設、茨城と奈良。うん。ここに絞り込めば、いいんじゃん。うん。うん。ああ、警戒してる。え、実は誰か隠れてたりとかするのかな？ああ、またこっちに。ああ！妊娠！え、もう大騒ぎじゃん。ああ、わかってないんだね、映像があれ。消されてるから、見えないというか。うん。この土壇場？まあ、高原学園なのは、まあ、今のあれでもう間違いないけど、まあ、前から言ってたかもしれないけどね。あれは？この土壇場ってどういうこと？まあ、確かにさっき、なんか海外の人みたいなの来てたもんな。まあ、それがお迎え？なんなの？いやー、で、その、時雄くんの子供は、ちゃんと人なのかね。そこも気になるんだよね。いやーもういろいろ起こりすぎてわけわかんないんだけど、さっきのあの人の話もね。だから、やっぱあそこを隠したし、あそこの関係者で、ん？種豚だっけ？なんかそんな話してたけど、あっちは嘘で、やっぱ最初に映像に映ったの女子っぽいのがあいつになるのかな？いや、わかんない。一回じゃ難しい。もう、初見のリアクションなんで許してください。もう、この作品はね、結構本当頭使うわ、見てて。理解するのに。自分で喋ってるからかもしれないけど。まあ、めっちゃ面白いからさ、毎週気になって見ちゃうんだけど。この後この二人もね、今からその高原学園っていうのを追っかけるのに茨城か奈良か行くっぽいけど、まあ、そこが本当に今のね、あの園長みたいな人たちが話してる場所があるのかどうか。とりあえずこの後にこの子供たちの方ね、時間軸がやっぱずれてるってことで、マルとかキルコの方も気になるんだけど、施設で何があるかだよね。最近はこのマル、キルコの方中心にやってたから、後半の方でそっちをね、結構時間使って描いてくれて、視聴者のみんながいよいよ納得するような展開、あ、こういうことだったのねっていうのがこの後来そうな気がします。はい、というわけでね、今回のエピソードに対する皆さんの感想だったり、僕のリアクションに対するコメントお待ちしております。また動画の高評価、チャンネル登録をなる方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。以上、動画2つご紹介しました。バイバイ。